がとうございます。よろしくお願いします。あ、英二さん大盛況じゃないか。はるかさんももうミステリー界のベストセラー作家だな。あ、これもすべて英二さんのおかげですよ。ありがとうございます。わざわざ並ばなくても来るんだったら言ってくれたらよかったのに。本当に私のサインが欲しくて来たんですか、それともあかりさんに会いに。いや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 。ん、あ、いや、まあ、二人の顔が見たかったってのはまあ確かなんだけど今日はお願いがあって来たんだ。お願い。ああ、今度俺の生家で100年に一度の代替わりの行事があるんだけど、その時にどうしても調べてほしいことがあって。英二さんのご実家って富士山麓にある立派なお屋敷ですよね。ああ、長年にわたって医療、とりわけ老化抑止の研究を続けてきた家系なんですが、ちょっと恥ずかしながら親父とこじれて家を飛び出してきた身でして、そこで作家の春香さんの手を借りて取材という体裁で調べられないかと。何を調べるんですか。代々うちに伝わる不老の果実、そして掘り起こされた白骨死体について。静岡県富士峰郡天満村にあります日本家屋の庭で、昨日午後3時ごろ白骨化した遺体が発見され110番通報がありました。遺体は大きな桜の木の根元にあり、年齢や性別は不明ということで、警察は身元の確認を急いでいます。英二さんが小説の監修もしてらしたなんて。はい、この加賀美春香さんが書いたミステリー小説の価格交渉を英二さんにお願いしてるんです。じゃあトリックなんかも彼が。あ、トリックは私が。すごいわね。私もたまに読みますけど犯人が分かったためしかなくて。何か読むコツとかあるんですか。あ、そうですね、ミステリーには当然謎っていうものがありますよね。その謎を解く手がかりも必ずある。それらを結びつけて考えてみるとなんとなく仮説が浮かび上がってくるものなんですよ。謎と手がかりを結びつける。はい。ミステリーには謎があり、謎を解く手がかりも必ずある。私はこの頭の中の思考空間で謎と手がかりをパズルのように組み合わせ、仮説を導き出し論理の道をつなげていく。その推理をサポートするのが俺か。あくまで私の頭の中のイメージの英二さんですけどね。じゃあ早速やってみましょう。
とまあこんな感じで。はあ。謎と手がかりを結びつけて仮説を立てる、それがミステリーを読むコツです。山瀬さんは編集をなさっているんですよね。英二さんとは。あ、科学設定の交渉してくれる先生を探していたところを知り合いまして、今日のことも無理言って取材をお願いしたんです。ご快諾いただきありがとうございます。主人がぜひにって。どうぞゆっくりしていってくださいね。あら、お似合いですわ。着物なんて何年ぶりだろう。へえ、かっこいいじゃないですか。ほんと見違えました。下手な格好して桜参りに参加するのもな、わざわざ用意してくれたし何より。何より何です？もしかしてあかりさんにかっこいいところを？違うよ。でも着物があってよかった。どなたかの着物なんですか？いや、これは昔俺のために仕立ててもらったやつで。あ、お客様でしたか。申し訳ございません。お久しぶりです。すいません、俺会ったことありましたっけ？そうね、弥生さんがいらしたのは3年前だから、二人は初対面かしら。その前にどこかで。いえ、なんだか懐かしい香りがしたものですから。それ私かも、シトラスの香水使ってるから。そう言われるとほんのりいい香り。こちら、住み込みでお手伝いをしてもらってる弥生さん。それで？この後の桜前に使い最後を揃えておけと旦那様に申し付けられたんですが、どこにあるのかわからないものがございまして。それなら一緒に見ましょう。デジさん、私は後で合流するわ。志島桜のところに先に皆さんで行かれてて。あの方が英二さんのお母様？失礼ですが、もしかして義理の？なんで分かった？ですね、
陽子さんさっき英治さんのこと彼と言っていました。親子にしてはよそよそしいし、そもそも若すぎます。よく観察してるな。それにさっき英治さん何か言おうとしてやめましたよね。何よりこの着物はお母さんがくれたものだから、そう言おうとしたんじゃないですか。ご妻さんなんだよ。陽子さんは俺が家を出た後に親父と結婚したんだ。へー、感じのいい方ですね。ああ、まあな。陽子さん、白骨死体が見つかった時家にいらしたんですよね。後でその状況も聞かないと。あくまでも取材だって手にしておいてくれよ。いろいろ調べてるってバレたら親父に何て言われるか。え、そんなに怖いんですか。まあ会えばわかるさ。え、さあ桜を見に行こう。これが志島桜。100年ぶりか。まさか本当に咲くとはな。この桜の下から白骨死体が見つかったんですよね。ああ、一体誰が殺して埋めたのか。え、殺された。例の白骨死体、胸のあたりに刃物で傷つけられたような跡があったの。そんな。でもそれなら警察が調べてくれるんじゃないですか。親父が警察に突っかかってるんだよ。あの白骨死体の身元が分かるまでは決して公にしてくれるなって警察に言ったんだけど、どうやらマスコミに情報が漏れたらしくてね。もっともそれがなくてもどうやら100年ほど前の死体らしいし、警察も捜査を急ぐ理由がない。だから俺がこの謎を解き明かしたい。英治さんが知りたいのは、白骨死体の正体ですよね。死体の身元も殺した犯人もどっちもだよ。100年も前の白骨死体の真相を今更知ったところでどうするんですか。俺には大きな意味があるんだ。あの白骨死体は志島の家に伝わる不老の実に関係しているんじゃないかと俺は踏んでいる。不老の実、前も言ってましたけど何ですかそれ。正しくは時軸の格の好み。古事記にも出てくる不老不死のありがたい果物で、俺は亡くなった母さんから聞かされたんだ。代々志島の家にはその不老の実が伝わっている。俺は見たこともないし親父も教えてくれない。でもあの家のどこかにあるなら俺が見つけ出してそれを未来の医療に役立てたい。英治さん研究者なのにとんでもないこと言いますよね。いやいや、人の老化は科学で解決できる見込みがあるんだ。え、人間の染色体の末端にはテロメアという細胞分裂の回数を決めるチケットのようなものがある。このチケットを消費することが老化だと思ってくれたらいい。でも自然界にはそのチケットがいつまでもなくならない存在がある。なくならない。例えばがん細胞とかな。奴らが無限に増殖を繰り返すのはテロメアが都度修復されるため、いわば不老なんだ。だから人を不老にする成分を含んだ果実があったとしても決しておかしくはない。人を不老にする果実、なんだっけ。時軸の、時軸でいいよ。その時軸と白骨死体にどんな関係があるんですか。時軸をめぐって今から100年前に殺人事件が起きたという話を入手したんだ。あの白骨死体は年代的にそれに絡んでいるかもしれない。殺人事件。俺もあんまり詳しくはないんだけど、志島家では昔から未解決事件に巻き込まれたり事故死したりする人が多くてね。頼む、遥さん。俺は時軸の在りかと志島家にまつわる事件、あの白骨死体の真相を解き明かしたい。一緒に手伝ってくれないか。
喜んで手伝わせていただきます。でもどこから取り掛かればいいのか。それなら私が資料預かってるわ。資料？しかもそれは家を出たお前が一番乗りとはな。エイジ兄さん久しぶり。都合のいい時だけ帰ってきて、今さら代替わりの行事に口出すわけじゃないだろうな。あの鏡遥さんですよね、探偵西森誠シリーズの。ご存知ですか？はい、ほら和永兄さん、探偵西森誠シリーズだよ。論理の道がつながりましたってかっこいい決め台詞の。知らないな。こちら作家の鏡遥さんと担当編集の山瀬あかりさん、兄の和永と弟の光憲です。どうも。あのお二人は何をされにこちらへ？取材で来てるんだよ。桜の下の白骨死体、ミステリー作家にはたまらないでしょう。ものすごく感じの悪い人だ。とても興味がありますとお答えすれば満足ですか？ミステリー作家なら当ててみてくださいよ。あれが誰の白骨死体なのか。論理の道はつながりましたって。あ、わかりました、調べてみます。お邪魔しています。エイジ、久しぶりだな。お変わりないようで。お前に着物は似合わんな。仕事柄着ることがなくて助かりますよ。白衣姿も似合ってなかったがね。家を飛び出してお前は一体何の研究をやってるんだ？関係ないでしょ。まあいい。いらっしゃい、志島良栄です。あなたがベストセラー作家ですか？私のことをご存知なんですか？本を読んだことはありませんが、志島の桜参りに興味があるとか。桜参りは代々伝わっている100年に一度の大事な行事です。参列も次第も構わないが、邪魔だけはしないでほしい。本来は部外者立ち入り禁止なのです。ありがとうございます。ご迷惑はおかけしないとお約束いたします。実のところ、あの白骨死体のせいでマスコミが余計な勘繰りをしてきていい迷惑なのです。きちんと取材をして世に出してくれるならば私たちも助かります。あの人は？ああ、庭師の草刈さん。昔から志島桜の手入れに来てくれて。見事だ、草刈さんのおかげです。いえ、私は何も。では始めよう。
良平さんなんですけど、うん、私のことどれくらいご存知なんですか？というと？ちょっと気になったんですよね。良平さん、インタビュー記事を見て私を知ったんだと思います。英二さんの白衣が似合っていないと言ってました。多分良平さん、インタビュー記事の英二さんの写真を見たんです。そうよ、私が前もって良平さんに送っておいたの。ついでにあなたのことも伝えておいたわ。ベストセラー作家だって。え、ミステリー小説書いてることを伝えてなかったんですか？だって他の屋敷の人ならともかく、良平さんにミステリーみたいな娯楽小説書いてるって言ったら取材させてもらえないでしょ。大丈夫かな。あ、ところで皆さんはどちらに？ああ、仏壇にお線香をあげるって言ってたけど。どうしたんですか？ああ、大したものじゃないんだけど、ストラップ落としちゃって。さっきの桜のところかな。後で見に行ってみるわ。それではるか、今のところの感想は？桜参りにこのお屋敷、見つかった白骨死体、それに時軸、どれも謎めいてますね。あ、そういえばさっきあかりさんが言ってた資料って？ああ、そうだ、これが取っかかりよ。英二さんが発見してきたの。新青年、江戸川乱歩がデビューした雑誌ですね。さすがね。今から100年近く前に発売されたこの雑誌にある小説が載ったの。作者名は志島よしの。志島ってまさか英二さんのご先祖？連作ものだったのに、なぜか続きが発表されることがなかった。この話に出てくるのよ、時軸が。
さっき英二さんが言っていた100年前の殺人事件っていうのはこれのこと。でも小説ですよね。そういうことにはなってるけどね。ここに書かれている話が本当に起こった事件だったの。つまり実話ってこと？これを読めば大正時代に時塾がどういう顛末をたどったのかがわかる。このまま読んでもいいですか？うん。でも一つだけ問題が。問題？ところどころ虫食いだったり亡くなっていたり、完璧じゃないのよこの話。確かにこれを読むのは骨が折れそうですね。表現も古いし。でもあなただったら解けるかも。え？登場人物を身近な人に当てはめてみたら？例えばこの主人公の女の子、作家志望なの。これってはるかにぴったりじゃない？じゃあこの相手役の女水この人は？頭が良くて孤高な感じの男性、誰が思い浮かぶ？まあ英二さんなのかな。大事なのはあなたが想像しやすいかどうか、そこを優先してみて。わかりました。あ、ちなみに他の登場人物は？さっき会った志島家の人たちを置き換えてみるのはどう？志島家の、なるほど、やってみます。私たちが初めて出会ったのは大正11年の春のことでした。先の世界戦争がもたらした好景気が終わるや、流行り病がまたこの国を襲い、たくさんの人々が命を落としました。世の中は決して明るくありません。でもだからこそ私たちは生きる喜びを、生きる欲望をなお一層求めるのでありましょう。デモクラシー、人が生きるための自由と平等と権利、今を生きる命の花は死者の骸の上に咲いているのです。その日、東京市内某所にある後藤銀作という方のお屋敷で、ある個人売買会が行われる予定でした。そこで不老の果実時軸が売りに出されるという噂を聞きつけた私は、どうにかして売買会に参加する方法を探っていました。その果実を手に入れるために。正則くん、節さん、今日はよろしくお願いね、銀作さん。こちらこそだよ、節さん。どうぞどうぞ。あ、節さんも。ダメ。あ、すみません。それ返してもらえるかな。あ、すみません。あの、豚の血ですよね、それ。何に使うんですか、そんな大事そうな小瓶に入れて。私の家でも飼ってたんです。可愛がっていた豚も食用で処理されたりしていたのでよく覚えてるんです。あんな一瞬でわかるものか。ええ、まあ。これは大事なものでね。この人も売買会の参加者？なんと偽って売りに出すんですか、それ。万病の薬？
それとも竜の血？君は誰だ？志島よしのと申します。あの個人売買会に参加されるんですよね。私も参加したいんです。でも参加者はそれぞれ不老不死に関わる品物を用意しなければならないと聞いて。あの人は違うのに。あの人、中に入っていた女の人、多分売買会の主人と特別な関係なんだと思います。そういう人は中に入れるんですよ。どうしてそう思うんだ？一緒に来た男性にバレないように二人は触れ合っていました。慣れた感じで。あ、待って、いいんですか？ただの豚の血だって言いふらしますよ。私に何をしてほしい？お供のものでも何でもいい。一緒に入れてもらえませんか？お願いします。君の推理は間違っている。彼女は劣気とした参加者だ。あ、ちょっと。来ないのか？いいんですか？君の観察眼は面白い。役に立ちそうだ。 ありがとうございます。いらっしゃい。はじめまして、日下です。個人売買会の件、節さんから伺いまして。知り合いだったんだ、ずるい。聞いてるよ。ジョスイさんだね。節さん、先ほども見えになりましたよ。そちらは？私の友のものです。お気になさらず。そうですか。さあさあ、どうぞ中へ。会が始まるまでお茶でも飲んでゆっくりしてくれたまえ。どうかされましたか？いえ。何でもありません。思わぬ形で売買会への潜入に成功した私は、時軸を手に入れる機会を探ることになったのです。よし。これひょっとしてエイジさんとロマンス始まっちゃいません？エイジさんじゃなくてジョスイさんね。あくまでも姿形だけってことで割り切ってね。わかりました、戻ります。皆さん、今日はようこそ。当館の主、後藤です。個人売買会はこの後1時間ほど後、正午ちょうどに始めさせていただきたいと思います。それまではどうぞご自由におくつろぎを。皆様どうも。骨董屋を営んでおります琴宮絹と申します。すでに後藤様からお聞きかと思いますが、今回の出し物はいずれも不老長寿に関する品。皆さんの持ち寄った品物を並べて気に入ったものを競り落とすという思考です。自分の品を高く売り、他人の品を安く競り落とす腕の見せ所。せいぜい奮闘願います。いやいや、不老長寿なんてものは大抵前妻なんだろうがね。私はそのローマンスに惹かれてるわけですよ。皆さんどのようなお品をお持ちに？気になるわ。節さんは怪奇小説をお集めになってらっしゃるとか。ええ、だから人一倍好奇心が旺盛なの。あなたは何を？竜の血です。飲めば不老になるという伝説は世の東西を問わず数多あり、多くの権力者がこれを求めてきました。竜の血、本物だとしたら貴重なものだ。
本当は豚の血なんだけど。自分のこれはある地方の八幡宮に納められていたものです。伝説ではかの平将門公の刀ども。将門公の？将門公は首を落とされてもその首が腐らなかったと言います。その将門公の刀ともなればこれも不老にまつわる品の一つと言えるでしょう。ちょっと持たせて。危ないですよ。今日は誰の血を吸いたがっているのかしら。節さん。私が持ってきたのはね、皆さん時軸の格の好みの伝承はご存知？田島守が常世の国で見つけたというあれですか。よく知ってるわね。仕事ですから。正則さんは医学者で陸軍科学研究所のお仕事もなさっているとか。兵士の身体強化、ひいては不老長寿についての調査と研究をしております。ある地方にはね、その不老の果実を代々守り続けている家があるんですって。それは初耳ですね。ところがその家は没落し、数あった時軸は全て失われてしまった。だけどね、私は偶然にも手に入れてしまったのよ。ほら、これが、それはまさに私が手に入れようと、いえ取り戻そうとしていた時軸の実でした。ひょっとしたら、ひょっとするんじゃないかと思ったわけ。皆さん売り込みがお上手なことで。さて、貴重な品々はずっと置きっぱなしにしておくわけにもいかない。鍵のかかる部屋に一旦しまいに行くとしましょう。さあどうぞこちらへ。そちらのね、地下となりますんでね。ちょっと待った。君の目的は時軸。そうだね。なぜそう思うんですか？本当のことを話す気がないなら帰らせる。浄水さん。ああ、すみません。友のものが迷ってしまって。ああ、さあ、どうぞどうぞ、こちらへ。後でしっかりと話してもらうぞ。ねえ、こんなところに置いておいて大丈夫？この扉は外から鍵がかけられる。そしてこれは私が厳重に預かっておくので安心してくれたまえ。これは何ですか？ああ、触らないで。私の出品物だよ。随分と大きな、見せてあげようか。ただしほんの少しだけ。迂闊に扱うと呪われてしまうからね。ミイラを食べると長生きするって話、君らも聞いたことあるだろう。だがね、これはただのミイラじゃない。生ける屍と呼ばれている。人の血を求めて夜中にさまよっているのを見た者もいるらしい。まあこんな姿になって生きているのが幸せか。どうか別だがね。さあ戻りましょう。売買会が始まる正午までまだ時間があります。談話室でお菓子でもいかが？
どうする？話すか帰るか。私は時軸を取り戻したいんです。あれはもともと私の家にあったものだから。君の家に？私の家は少し複雑な事情があるんです。これを持って家を出ろと父から時軸を託されたんです。でもどこに行っていいか分からず、そのうち熱が出てお寺の境内で眠ってしまったんです。そして目覚めたら時軸はなくなっていた。はい、あちこち探したんですけど見つかりませんでした。その時ある骨董屋がこの個人売買会のことを教えてくれたんです。もしかしたらって。でも参加するために必要な品物なんて私には用意できるわけもなく。あれは私にとって大切なものなんです。何としても取り戻さないと。どうやら君と私の目的は同じのようだ。え？私も時軸を盗みに来た。売買会に参加するつもりも実はない。ここは一つ私と手を組まないか。協力して時軸を手に入れよう。確かに協力してくれると助かるけど。でも時軸をあなたに渡すわけには。それはまた後で話し合えばいい。見たところ君はまだ体調も万全じゃなさそうだ。私を敵に回すならそれでも構わないが、その時はすぐにでも皆に真実を話すぞ。でも そんなことは許せん。鍵は渡さん。大丈夫よ、うまくやるわ。ネズミが荒らしたように見せかけてあいつらの出品物にちょいと傷をつけてやるだけ。そうすれば売買会で私たちの品に高値がつく。他のものも安く手に入るわ。もうダメだと言っているだろう。わからないのか説。今の君がどれだけ下劣で醜いか。銀作さん、分かって。私はこの会の噂を流して不老にまつわる品を集めた。それはあなたに少しでも長生きしてほしいからなのよ。鍵貸してくれるわよね？内緒で鍵を渡したことを誰にも知られるんじゃないよ。必ず返すんだよ。どうした？暑い。大丈夫です。時軸を必ず。ごめんなさい。どれくらい気を失ってました？20分か、そこらあたりか。20分？もうすぐ正午、売買会が始まってしまう。それより体調はどうだ？
大丈夫です。時軸を手に入れないと。どうする？私と手を組んだ方が得策だと思うが。わかりました。ただし時軸は譲りませんけど。いいね。勝ち気なのは嫌いじゃない。セツさんは戻ってきていない。まだ保管室にいるんだろう。保管室にはセツさんが一人。今なら取り返せます。よし、行くぞ。歩けるか？はい。鍵がかかっている。絶好の機会だと思ったのに。すみません、私が気を失ったばっかりに。誰だここにいるのは？あなたたちでしたか。みんなお探しですよ。ここで何をなさってたんですか？いや、その何をなさってたんです？正直に白状しましょう。私たち節さんが銀作さんからこの部屋の鍵を借りるのを見ていたんですよ。彼女が皆の出品物に何か悪さをするんじゃないかと思い見に来ましたね。節さんが鍵を？本当ですか？だけど彼女はもうここにはいないようだ。皆の元へ戻ったんでしょう。いや、それがどこにもいないんですよ。いない？銀作さんの部屋にも？ええ、まもなく売買会が始まるというのに本当にこの中にもいらっしゃらないんですか？鍵がかかっています。セツさん、セツさん、いらっしゃらないんですか？セツさん。これはまさか血でしょうか？廊下の奥にいる？違いじゃないんですか？いえ、この目で確かに見たんです。保管室の扉の下から赤いシミがあって、それが廊下にずっと続いてて、その先に絹さん、出品物を保管室にしまってから今までずっとあなたはこちらに？いえ、館の中を歩いたり川へ行ったりプラプラと。銀作さんも正則さんもそれぞれお好きにしてらっしゃいましたよね。皆さんずっと別々にいたということか。ああ、せつはどこ行っちまったんだ。銀作さん、今までどちらに？ああ、セツさんがいないんでずっと探してるんですよ。ミイラに
殺されたのかも。触ってはいけないものに触ってしまって罰が当たって、だから呪い殺されたのかも。銀作さん、保管室の鍵節さんに渡しましたよね。何のことかな。見たんですよ、あなたが彼女に鍵を渡すところ。密かに皆の出品物を傷つけ価値を貶としめるという算段だったんですよね。私は反対したんだ。だが説が合鍵はあるんですか。ない、あれ一本だけだ。さっき保管室には鍵がかかっていた。私たちは保管室の外でミイラを見た。とすると、そうか、あのミイラは節さんから鍵を奪ったんだ。そして保管室の鍵をかけた。ちょっと待って、さっきからミイラがどうしたって。銀作さんのあれ、本当に行ける屍かもしれないんですよ。あの、さっきのミイラですが。それも気になるが、今はセツのことが心配だ。そうですね、セツさんを探しましょう。正則君、君が言ってくれた前。自分ですか。陸軍にいるんだろ、頼りになりそうな男は君ぐらいしかいないじゃないか。頼むよ。わかりました。館の中をくまなく調べてきたんですが。保管室は見てきましたけど、中までは鍵がかかってたので。あの、保管室を確認しに行きませんか、みんなで。そうだな、鍵を壊せるものを持っていこう。どうも嫌な予感がする。調べられたらまずいんじゃないか。あらぬ疑いをかけられかねない。逃げるんですか。今逃げたら犯人だと思われる。じゃあどうすれば。どの道警察は呼ぶことになるだろう。でもそしたら私たち。だから私たちが見つけるんだ、警察が来る前に犯人と犯罪の確たる証拠を。
証拠。今日何があったのか、どこで誰が何をしていたのか、些細なことも思い出すんだ。手がかりはきっとある。犯人が分かれば時塾の在りかも分かるはずだ。収集家の節さん、鍵のかかった地下の保管室で刃物によって首を切られて死んでいた。凶器はおそらくミイラが手にしていた血まみれの刀。そのミイラを私たちは事件の前後に目撃している。ミイラの手には刀の他に保管室の鍵も握られていた。ミイラが殺人を犯したような今回の事件、果たして真相はいかなるものなのか。Thank you.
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 さて、この辺りで推理を整理しておこう。この事件、君が最も気になったのはどこだ？
推理はまとまったか？ええ、これまでに導き出した仮説の中に答えは必ずある。あの、皆さん。ああ、もちろん売買会は中止だ。警察が来たらこの後事情を聞かれるだろうが、それが終わったら帰りなさい。いえ、少しお話をさせてください。節さんを殺害した犯人について。おそらくこの中に犯人が。なんだって？一つ一つ整理してお話しさせてください。まず。ちょっと待って、素人が探偵気取り？いい加減な憶測で犯人呼ばわりされたら迷惑です。私たちの中に犯人がいるんだな。もし間違っていたら冗談ではすまんぞ。それでも話すというならいいだろう。聞こうじゃないか。ありがとうございます。まず私たちが見たミイラについてです。個人売買会が始まる正午の少し前、私とこちらの助水さんと、それから正則さん、私たちは保管室へと行きました。そして血まみれの刀を持ったミイラを目撃したんです。いえ、その時は気が動転してそう思ったのですが、今冷静になって思い返してみると、あれはきっと誰かの変装だったんです。そうか、そりゃそうだ。そうか、犯人はセスさんを殺害した後ミイラに変装して我々の目の前に現れた。だとしたらミイラを目撃した時に談話室になかった人が犯人ってことね。あの時談話室にいたのはキヌさんお一人、お二人と自分はミイラの目撃者。ということは。おいおい、何よバカなこと。だってあなただけよ、ミイラに変装して彼らの前に現れることができたのは。犯人はこの人なんですか？銀作さんは銀作さんは犯人ではありません。ミイラに変装したのも銀作さんではありませんでした。なぜそう言えるの？ミイラに変装できた人は彼以外にはいないのよ。銀作さんが犯人でない理由、それは。銀作さんが犯人でない理由、それはミイラが鍵を持っていたからです。セツさんの遺体を発見した後、廊下の奥でミイラが見つかりました。その手には鍵が握られていたんです。どういうことです？いいですか？銀作さんにとってセツさんに鍵を貸したということは誰にも知られたくない秘密でした。銀作さんが犯人ならミイラに鍵を持たせるわけがありません。必ず回収したはずです。でないと鍵の保管者である銀作さんが
真っ先に疑われてしまいますから。なるほど、確かにそうね。勘弁してくれ。ミイラは銀作さんではなかった。では誰だったのか。たった一人だけミイラに変装できた人がいるんです。それは一人ミイラに変装できた人、その人物はここにはいません。 いないって意味がわからんのだが。ここにはいないあの人、そう、殺された節さんです。バカな、節さんはミイラ騒ぎの前に殺されたんでしょう。大事なのはそこです。節さんは一体いつ殺されたのか。セツさんはミイラ騒ぎのあった正午より後に殺害されたんです。待ってください、さっき犯行時刻はミイラ騒ぎの前という結論になったでしょう。いえ、その時間は全ての人が自由に行動できたということが確認されただけですよ、節さんも含めて。じゃあミイラを目撃する前、保管室の鍵がかかっていたのは。ミイラに変装した節さんがかけたんです。節さんはミイラに変装して保管室の外で私たちが来るのを待っていたんです。どうしてそんなことを。セツさんが保管室を荒らしたのは皆の出品物の価値を下げ、相対的に自分の出品物の価値を上げようとしたのでしょう。ミイラに変装して姿を現したのは呪いの信憑性を高め落札価格を釣り上げるためだったのでしょう。いわくつきの品ほど人は惹かれるものです。銀作さんのミイラ、正則さんの刀、浄水さんの竜の血、皆さんの出品物で節さんはあの生ける屍を演じた。そしてミイラの変装を解いて何食わぬ顔で私たちと合流するつもりだった。でも殺されてしまった。ミイラの正体は節さん。節さんは正午までは生きていましたから、犯行時刻は正午過ぎ。そう考えると犯人はおのずと一人に絞られます。そう、節さんを殺害した犯人は、節さんを殺害した犯人は正則さん、あなたですよね。ミイラ騒ぎがあった後、私たちは全員この談話室に集合しました。売買会が始まる時間、しかし節さんは戻ってこない。そこで正則さんは節さんを探しに行きました。一人になれたのはあなただけ。談話室を出たあなたは保管室へ行き、節さんを殺害した。そして節さんから鍵を奪い、保管室を閉め、持ち出したミイラを廊下の奥に放置した。全てを終え談話室に戻った。違いますか。自分が保管室に行った時、扉は開いていました。
中にはミイラの変装を解く彼女がいました。出品物は無残に荒らされて、これはどういうことだと詰め寄りました。でも彼女は何も答えず、いきなり自分につかみかかってきて、揉み合いとなり、思わずあの刀で。その後はあなたが言った通りです。セツさんが起こしたミイラ騒ぎを利用すれば自分に疑いの目が向かないと思い、不老長寿について研究をしているというのは嘘です。本当はある人に雇われて時軸を探していたんです。3日ほど前セツさんからこの回の話を聞きましてね、ひょっとしたら時軸が出品されるかもしれないと期待して参加していたんです。競り落とすつもりでいましたが、もし落札できなくても帰りの夜道を襲って奪えばいい、そう考えていました。時軸だけがまだ見つかっていません。あなたがお持ちですよね。あれはもともと私のものなんです。それを誰かに奪われて。取ったのは節さんでしょう。銀作さん、あなたもご存知だったのでは。返していただけませんか。もうありませんよ。手に入れてすぐ表にいる使いの者に渡しました。嘘です。じゃあなんでその時逃げなかったんですか。逃げれば犯人だと自白するようなことでしょう。だからあえてここに残ったんです。まあ裏目に出てしまいましたけど。あなたを雇ったある人とは誰なんです。もう隠していても何の得もない。赤椿だったかな。ただ使いの者にそう聞いただけで、会ったことは一度もない。本名かどうかも知りませんよ。やがて警視庁から巡査が到着し、南正憲は逮捕されました。私の家は代々時軸を榊という家から譲り受けてきました。そして100年ごとの桜参りで選ばれた者だけが食べていた。しかしその榊家が時軸を狙う何者かによって滅ぼされてしまったんです。私の家にもたった一つ残っていたのですが、その事件を受けて時軸の存在を公にしないように隠してきました。それを父が私に託したんです。今すぐこれを持って屋敷を出るんだ。え？私の父は体が弱くて部屋にこもりがちで、でも私と顔を合わせるときはいつも優しかった。そんな父があの時ばかりは張り詰めた空気をまとっていて逆らえませんでした。父はよく、いつまでも老いずにいるというのは人としてあるべき生き方ではないと話していました。おそらく父は志島の家に背く覚悟で代々伝わる時軸を私に託した。だから
その赤椿とやらから絶対に取り返さないと。しかし何者かもまだわからない。危険じゃないか。でもこのまま引き下がるわけにはいきません。なかなか頑固だな。父にも言われたことがあります。母譲りだって。と言っても幼い頃に生き別れて、私は母の記憶がないんですけどね。私が頑固だと言われたのは小説家になりたいと言い張ったからなんです。小説家？はい。いつか私が書いた小説を誰かに読んでほしい、読者に会って感想を聞いてみたい、そんな憧れがあるんです。でもうちでは皆に反対されました。結婚して子供を産め、志島家は医学の家系なんだからなんて言われて。時代は変わる。その頑固さがあれば道も開けるさ。ジョスイさん、いい人ですね。でもあなたはどうして時軸を狙っていたんですか？普通の人なら知ってるものではないはず。私のとは少し違う。あなたも時軸を？私はある事情があってこれを守りながら赤椿を探している。君の言っていた榊家もその赤椿に滅ぼされたんだ。君のお父さんは正しい。こいつには関わるな。不老は死を呼ぶ。皮肉な話だがね、不老の私が言うんだから間違いない。え？おじさま？浄水さん？わしろ！それは叔父の志島栄山と長浜十和子さんでした。あちこち探し回ったぞ。ちょっと私の前で吸わないでよ。ああ、そうだったな。さあ帰ろう。嫌です。お前のお父さんも心配してるぞ。私ではなくて時軸を取り返しに来たんでしょ。おい、やしろ。草加助水、そう名乗ったこの人物が一体何者なのかは分かりませんでした。でも家に帰ることもできない私はこの人を頼るしかなかったのです。
この小説本当にあった話なんですよね。あ、この作者の志島よしのっていう人について検索したら何か出てこないかな。で、ここ本当に電波不安定だな。外では繋がっていたけど、まあ検索しても何も出てこないと思うけどね。え？関東大震災や戦争でその後の記録が曖昧なのよ。彼女がどうしていたのかも不明。志島事件。お待たせしてごめんなさいね。おかげさまでお線香もあげられたわ。すいませんね、仏場に部外者は入れられなくてね。桜参りに参加できて光栄でした。ありがとうございました。桜参りはいつ始まったのかは定かではないのです。しかしあの桜が数百年にわたる志島家の歴史を見守ってきたのは事実です。美術の道を極めようとした我々一族のね。これから私が話すことをお二人は証人として聞いてください。お前たちも知っているように、志島桜が咲いたら当主は家のすべてを一人の後継者に譲らなければならない。だが私はこの責務を放棄する。放棄？どういうことです？元をたどれば先代もこのしきたりをやめようとしていたと聞く。改めて私の代で終わりにすることにした。この家は売る。今回が最後の桜参りだ。お前たちの誰一人この屋敷に縛られることなく自由に生きろ。まさか後継者に譲られてきたのは不老の身？無論全ての財産は均等に分配する。お前たちがこの屋敷で過ごすのを最後だ。この一晩名残惜しんでやってくれ。志島家の研究はどうなるんですか？不老不死の研究は？家を出て行ったお前に言われる筋合いはないが、形ばかりの研究だ。誰も困らんだろう。この家には時軸、不老の実がありますよね。100年ごとの桜参りで受け継がれてきたという。どこにあるんですか？いい年をしておとぎ話か。隠そうとしたって無駄です。死んだ母さんから聞きました。不老の実、時軸はおそらくテロメアやその他の DNA を修復する機能を持っているんでしょう。それがあれば多くの人が救える。俺はそのために今日ここへ来たんだ。不老の実ってそんなものが本当にあるのか、この家に？私は何も知らない。とぼけないでください。あなたが時軸を使えば母さんは救えたかもしれないんだ。いや、そんなものあるはずがない。俺はその果実を研究して未来の医療に役立てたいんです。ありか教えてください。いいか、人の命を救うことと本来あるべき命のあり方を変えることとは違う。万物は全て移ろいゆき、命をつなぎやがて滅びる。我々は先人の思いを胸に限りある日々をつつましく生き、その記憶だけを抱えて死ぬべきなのだ。オールライジ。家を出たお前に通す筋はない。しかしこの家を始末するにあたっては
通すべき筋はある。あの白骨死体は志島の人間が始末したような。ええ、そこで私の出番がやってきたというわけです。彼は探偵だ。白骨死体のニュースを見て真っ先に連絡をしてきたのだ。警察は当てにならんからな。探偵？はじめまして。私のことは西成誠とでも呼んでください。西成誠？ないか。どういうつもり？あなたは不老の実を研究して医療の未来に役立てたい、そうおっしゃいましたね。本当にそうでしょうか？亡くなったお母様を利用してご主人に異種返しをしたいだけなの？違う。ではお母様をもじらせ必要はなかったでしょう。さて、私がここに来た理由をお話ししましょう。大正11年、今からちょうど100年前、志島家はある事件に見舞われた。だがそれだけじゃない。私が調べた限り、他にも複数の事件が志島家の周辺で起こっている。そう、志島家の周りでは人が死にすぎている。私はそれを調査しに来たのですよ。100年越しの謎を解くために。私は今日この志島家に決着をつけるつもりでいる。そのために彼に調査を依頼した。それと加賀美さん。はい。多くの誤解が残されたまま志島家を終わらせるのは忍びない。正しい形であれば世に出すことは構いません。くれぐれもしっかり取材してください。全力を尽くします。よろしく、作家さん。よろしく、探偵さん。失礼します。皆様、お茶をお持ちしました。お待ちください。私が継ぎましょう。おいおい、どうして？たった今お話ししたでしょう。志島の家では人が死にすぎている。私はそれを止めに来たのですよ。あんた、まさか毒でも疑ってんのか？待ってください。それなら私も手伝います。好きにしたまえ。お前たち全員がこの家に揃うのもこれが最後だろう。何か言いたいことがある者は話せ。全て片をつけよう。どうした？終わりの日だというのに。榊の家が滅びたというのに、志島もまたこのような結末になるとはな。榊の家？外であれば繋がりますね。私がかけて。会社悪いな。何バカなこと言ってんだよ。とにかく悪魔の体制に。待って、弥生さん。
がいいかもしれない。それより横になれるようにどこかにお布団用意できますか。寝室に。お願いします。わかりました。お待ちください。病院へは私から連絡しておきました。それより毒？間違いない、ヒ素の類でしょう。じゃあ、あんたが。いえ、先ほどきちんと見ましたけど湯飲みには何も入っていませんでした。私も隣で確認している。ならば可能性は一つです。そもそもの急須に入っていた。そんな、私は何も。決めつけるの早い。弥生さん、このお茶はどこから。台所です。いつも使っているもので、ずっと見ていたわけではありませんな。なら誰にでも毒を入れられる機会があったわけですね。新たな殺人事件、誰もこの家から出てはなりません。まだ死んでないだろう。落ち着きたまえ。改めてお伝えします。これは事件です。それから玄関にこちらの。また赤い椿。赤い椿。まずは医者の到着を待ちましょう。犯人の目星はつきましたから。犯人が分かってるんですか。ご主人を部屋へお願いします。もう一度言います。誰もこの家から出してはいけません。いいですね。いつになったら医者が来るんだ。あの探偵もまだ帰ってこない。どうしたんだろう。和永さんもさっきからうろうろして。私からも病院に電話をしてみるわ。毒、解毒剤のようなものがあればいいんだが。あの探偵はヒ素だと言っていましたけど。どうだろうな。ヒ素は無味無臭の物質だ。そんな舐めたくらいで分かるようなもんじゃないと思うけど。毒物の正体も気になりますけど、犯行の手口も気になりますね。あのお茶を注いだのは遥さんだよな。本当に湯飲みに毒は入ってなかったのか。綺麗に磨かれていましたし、粉のようなものはついていなかったと思います。ならやはり毒は大元の茶に。だとすると無差別殺人、俺たち全員を殺すつもりだったのか。良英さんに毒を飲ませる確実な方法があったはず。例えば毎日の習慣、行動パターン、しじま家ならではの決め事、ルール、そういうものがもしあるのならば、それを利用して良英さんだけに毒を飲ませることも可能じゃないかと。うちならではのルール。そういうことか。分かったのか。
桜参りの時、良英さんが一礼してから頭を下げていましたよね。ああ。それに広間で良英さんを待っている時、皆さん立ったままで良英さんが来て着席してから座っていました。ああ。それですよ、静間家で皆が集まって何かをする時、まず最初に良英さんがやり、皆がその後に続く。お茶を飲むのもまず良英さんから、そういうルールだったんじゃないですか。うん、昔からの決まりなんだ。もし犯人がそのことを知っていたら、急須のお茶に毒を入れても問題ない。まず最初にお茶を飲むのは良英さんなんだから。他にも毒を飲んでしまう人がいるかもしれないけれど、少なくとも良英さんは確実に飲むことになる。やっぱり親父は誰かに狙われたんだな。切り落とされたばかりでまだ新しい、一体誰が。気になりますか、それ。そういえばお前さっきこの花見て驚いてたよな。赤椿、その花は志島と因縁があります。父さんは口が固いから自分で調べたんだ。教えてください。今から100年前、いくつかの殺人事件が起こった記録が残っています。でも、詳細までは分かりませんでした。それから、関東大震災や大戦を挟み、志島家の歴史に再び赤椿が姿を現すのは、昭和47年、1972年のことです。今からちょうど50年前ですね。父、良英の一人目の弟が、大学の冬休みの登山中に、滑落して死亡しました。一人で登っていたため発見が遅れ死に至ったそうですが、現場には辺りには咲いていない赤い椿が落ちていたそうです。次の事件が起きるのは1982年、父良英の年の離れた弟が死亡する事件が起きました。大学からの帰り道に飲んでいたジュースの中に農薬が混入されていたそうです。その現場にもまるで誰かが手向けたかのように赤い椿が一つ。82年、ちょうどその頃、毒入りジュースなどの事件が立て続けに起こっていますね。しかもその多くが未解決のまま。そのうちの一つとして処理されたんでしょう。10年ごとに事件が起きて、現場には必ず赤い椿が落ちている。その後も10年ごとに事件が起こったんですか。はい、以降もうちに縁のある者の不幸が10年ごとに繰り返され、残ったのは僕たちだけ。静間家は呪われているのかも。偶然にしては出来すぎですね。兄さん覚えてる？10年前、母さんが亡くなった時、献花の中に差出人不明の椿が混じっていたこと。ああ、赤い椿は志島にとってそういった花なんです。桜参りのこの日にまた実物を目にすることになるなんて。赤椿。あなたは本物の西丸誠を生み出した方だ。何か思いつくことがあったら教えてください。赤
い椿には何か意味がありそうだけど。はい。今病院に連絡がつながったのだけれど、土砂崩れが起きて麓に降りる途中の道が埋まってるそうで、なんとかして来られないかって頼んだんですけど、今日いっぱいは難しいだろうと。じゃあさっきあの探偵が連絡した医者もきっと。大変です。大変なことになりました。誰がこんな。ひどい。父さんに続いて何なんだ。何かあったんですか。そうか、あなたはずっと外にいたから先ほど倒れたんです。旦那様が。今はお部屋で弥生さんが見てくれています。気づかなかったんですね。全く。そんな時にこんな。警察呼びましょう。私に連絡してきます。親父に毒を持った犯人と同じなのだろうか。一体誰が。犯人を見つければ毒が特定できて親父を助けられるかもしれない。でもあの土砂崩れだと医者も警察もすぐには来られない。犯人の目星をつけたという探偵は殺された。なあ、遥さん、